近年のがん薬物療法の進歩に伴い、長期間の化学療法が行われるようになりました。外来化学療法の増加に伴い、頻回の静脈栓腫による患者への負担、化学療法剤による血管炎や血管外漏出などの危険性から、より安全な血管デバイスが求められています。さらに経口摂取が困難ながん患者に対する支持療法として、中心静脈栄養法などの必要性が増しています。日本 VAD コンソーシアムのガイドラインでは、長期間の輸液療法に中心静脈ポートや末梢挿入型中心静脈カテーテルの使用を推奨しています。CV ポートの多くは鎖骨下静脈から挿入されますが、血腫、気胸、血胸、動脈栓腫などの合併症がおよそ1割に発生します。上腕栓腫はこのような重篤な合併症が少ない方法です。日本医療安全調査機構は、中心静脈栓腫の重篤な合併症を考慮し、PICC による代替も含めて慎重に検討することを提言しています。一方で、中心静脈カテーテルの長期留置については、カテーテル感染が問題になります。カフ付きヒカトンネル型中心静脈カテーテルの場合、 22.5%、 1000分の 1.6 カテーテル留置日の発生に対して、 CV ポートの場合では3.6%、 1000分の 0.1 カテーテル留置日と報告されています。血管デバイスでは、皮膚に存在する常在菌の侵入を考慮して栓腫部位を選択するのが望ましいとされています。上腕部や胸部の皮膚は、頸部や前腕に比べて常在菌の存在が優位に少ないと報告されています。このように上腕 CV ポートは有用かつ安全性の高い血管デバイスです。しかし、この方法は十分に普及していません。がん薬物療法の投与ルートとしてだけでなく、中心静脈栄養法のルートとしても有用であり、この主義が普及し、多くのがん患者の治療や支持療法に役立つことを願って、本 DVD を作成しました。上腕ポートに、当院ではテルモ社製のデューク製テルナを使用しています。それでは実際の手技を映像でご覧ください。はじめに上腕を90度外転移として屈折し、エコーでスキャンを行います。留置静脈とヒカポケット作成部位の位置決めをします。留置静脈としては、尺足肥静脈、等足肥静脈が選択されます。続いて、上腕を 10% ポピドン溶度で消毒し、清潔な処置用不織布で覆います。エコーで留置静脈を確認しながら、短軸法で静脈栓腫を行います。こちらはシミュレーターを使用した際の参考映像です。栓腫芯からガイドワイヤーを挿入します。ガイドワイヤーを挟んで、およそ3センチメートルの皮膚切開を行い、ヒカポケットを作成します。ダイレーター付きシースイントロデューサーで
腺歯血管を拡張します。シースからカテーテルを挿入します。 X 線透視下で先端が上大静脈にあることを確認します。シースを抜去し、カテーテルの長さを調節して切断し、ポートに接続します。ポートを皮下ポケット内に挿入し、吸収性縫合紙でポケット内の組織に縫合固定します。最後に皮膚を吸収性縫合紙で皮下埋没縫合します。以上が上腕 CV ポートの挿入方法です。本 DVD をご覧いただき、多くの施設で上腕 CV ポート挿入が普及することを願っています。上腕 CV ポートの安全性は高いのですが、長期合併症としてカテーテル関連感染症が 5.3%、 血栓症は 1.6% と報告されています。これらに対しても十分に注意をする必要があります。最後までご視聴いただきありがとうございました。